小柄バ花は、カエデかカえデ属の落葉症高木。同じ株に、両生毛と尾花が出る、優生同種。別名、穂ざきかえ樹高は3メートルから10メートルに達する。塔がの林辺は2から3体ある。今年枝には、高褐色の短毛が密生する。葉は、長さ4から8センチメートルの傭兵を持って、耐性する。葉身は、長さ、 幅ともに6から13センチメートル、手のひら状に5から7朝列、中列し、列片の先端は鋭く尖り、基部は朝新型から節型になり、円には結骨状の巨子がある。葉の表面は全体に単毛が治るし、裏面の脈状に赤色の単卵毛が生え、裏面全体に開白色の卵毛が密生する。夏季は6から8月。 長さ10から20センチメートルの円柱形の複層状果樹を床枝の先端に直立させる。花は果樹に100から200個付き、黄緑色になる。花弁、学編は5個、湯水は8個ある。脂肪には細難毛があり、2分する果柱は外極する。柿は9から10月。果実は翼下で2個の文化からなり、文化の長さは1.5から2センチメートルになる。 和名の由来は樹木が小柄のように柔らかいことから。日本では北海道、本州の中部地方以北と奈良県に分布し、低山、または高山帯の林園に生育する。アジアでは東シベリア、カラフト、南千島、中国東北部、朝鮮に分布する。ありがとうございます。